はい、皆さんおはようございます。今日はね、富津の津浜というところに来てます。ここね、ちっちゃい海岸なんですけども、キスの自生地があるということで、ちょっと前にね、元名の方でキスを釣ったという動画を上げましたけども、若干ね、北上した場所になります。まだね、富津でキスを釣ってないんで、今日はね、ここでキスを狙いたいと思います。まさしくキス日和、そんな日ですね。はい、じゃあ始めていきましょうね。ここはね、この南側にね、磯場があるんで、磯場のね、少し沖も砂地になってるってことでね、まあ、海岸の場合浅いところが多いということで、もしね、こっちで反応がなければ磯場のね、ちょっと深い砂地の場所に行ってみて、そんな予定でね、今日はね、釣っていきたいと思います。おお、くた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 、食いましたよ。出た、すぐ。ちょっとこれは釣りにならない系かな。一投目から針1個やられました。2つかかってたんですよ。1個針持ってかれちゃいました。この時期になると本当にフグが多くて、フグを避けるっていうのはね、手段がないんでね、まあ、困ったもんですけども、フグが釣れたらね、その場を離れるというのがまあ最善の方法ですよね。なかなかいい当たりしたんですけど、フグでしたね。実はこの餌ね、もう3週間前なんですよ。だいぶね、息悪くなってるんですけど、まだ動いてますね。青磯の生かし方はね、前動画にあげましたけど、ぜひ参考にしてください。重り10個を使ってるんですけど、1個下げます。四角い重りってちょっと下がゴツゴツする感じになりますね。だからナス型の8号に変えます。まあ実はこの竿もね、 30g ぐらいまでの対応の竿なんで、まあマックス8号ぐらいっていうことで、8号が投げやすいですね、この竿。やっぱその竿の範囲内で重りも使った方がいいですね。またたちょっとね、重たい重りを、あ、外れた。これフグですね、きっと。また針ないですよ、きっと。おっと、今のはね、フグかどうか分かりません。もしかしたらキスだったのかもしれない。そんなに遠くじゃないですね。半分ぐらい引いてきて当たったんだ。投げ竿をね、揃えるかどうかっていうのもね、悩んだんですけども、4メートルそこそこのあのぶっとい竿に25号とか30号の重りをつけて、まあ巨でかいリールを使ってということでね、タックル自体がすごく重いんで、今のところね、投げ竿を分かるつもりはありません。まあこれで十分ですよね。よく言えばね、もう少し長いともっといいんですけど、こんなことしたらね、竿はどんどん減っちゃう。さっきの当たりはキスっぽかったんですけどね、続かないですね、当たりが。やっぱり丸い重りの方が、そこの当たり方が滑らかですね。もう当たってますよ、当たってますよ。これまた、フグっぽいな。だいぶ引きますよ。ここはね、狭い海岸ですけどね、海水浴場なんで遠浅になってると思うんですよね。そういう場所でフグしかかからないとしたら、浅い場所にはまだこの場所はキスがいないということになると、ちょっとね、フグが続くようだったら深場に行きましょうね。最初はフグの当たりはあったんですけど、もう何の当たりもなくなっちゃいましたね。10本しか経ってないんですけどね、反応ないんで、奥のね、磯場の方に移動したいと思います。
海岸とね、磯場が隣になっているということで、海岸で釣果が上がらなくても磯場に行けば釣れるというメリットがある場所です。ただね、ここは磯場なんでね、皆さんね、滑りにくい靴、まあ、決してね、スニーカーとかではこのようにしてくださいね。サンダルなんて持ってのほかです。はい、到着しました。砂地がずっと広がってます。少しね、海藻が流れ着いてるんでね、若干釣りにくい感じはあるんですけど、はい、じゃあ深場でやってみましょう。まあ、深場でやるってことはボート釣りというような釣りと似てる感じですね。まあ、ボート釣りの場合にはもうちょっと深いかもしれないですけど、僕もね、水深はね、そうですね、沖はおそらく 4,5 メートルはあると思いますね。たまにね、岩礁が落ちてるんで、よく見て投げないとね、引っかかります。ちょっと今日は濁ってますね。でも海がここで釣れるキスはおそらく大きいと思うんで、がっつり当たりが来ると思います。垂らしを長めにしてみます。ここはね、キス以外にも釣れるんで、まあまあいい当たりでしたよ。あれ乗ってないかな。うわ、乗ってない。だいぶいい当たりでしたね今。ちょっと右方向に投げたいんですけど、あそこにねちょうどね海藻があって投げられないんで、ちょっと若干奥にずれます。海藻の邪魔なやつがなくなった。いろんな方向、いろんなね、距離、それでキスのね、いる場所を探ってる状況です。キスはね、群れでいる魚なんで、群れがね、いないところに投げても全く反応がないと、もしくは単発で釣れると、そんな場合が多いんですけど、群れに当たったらチャンスです。来ましたよ。すごくでかくないこれ。半端ないあたりだった。これがね、ここの場所の魅力なんですよ。はい、こんなでかい。家帰って測りますけど、20は家に超えてますね。こんなでかいキス、久しぶりに釣りました。深場の魅力というか、この磯場の魅力というか、こういうね、サプライズがあるんですよね、ここ。だからね、諦めずに攻めていくというのが、ここのね、セオリーです。でかかったね、本当に。すごい当たりだった。キスとは思えない当たりでしたね。あと、引いてくる時の重み。キスはね、大抵ね、ほとんど重みがないんですよ。だけど今のはすっごい重かったね。当たってますね。でもフグっぽいですね、これ。また来た。これもでかい。
これも重たいですよ、結構近いで、結構はい、来たー。これもすごい重さがありましたね。20近いですね、これも。だいぶ近くにいますね、大きいの。ちょうどね、また竿を立てた時に、反対向こうと思って竿を立てた時にね、当たったから、その先はね、映すことができなかったと思う。すごい近いから、ちょっとだけ投げましょう。でも群れでいるようではないみたいですね。単発で釣れるんでね。今コツンと来たんですけどね。お、来てる来てる来てる。すごい近いですね。うわ、今度はフグダブル。うわ、飲んでる。難しいですね。近くに大きいのいるんだけど、フグもいる。大量にいるんだね、きっと。針をね、2本やられたんで、今ね、結び直しました。来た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 。フグでした。まあ、ずっとね、餌を引いてるとフグも寄ってくるんでしょうね。はい、ということで今日は終わりにしましょう。このね、富津の津浜、最初ね、海岸で釣ったんですけども、フグしか釣れずということで、こっちのね、湯沢に移動してきました。そしたらなんとなんと、20センチオーバーのフィスというのが上がってくれました。その後釣れたのも18センチと、だいぶ大型ですね。釣れた時にね、言ったように、ここのね、魅力は今日釣れたみたいなね、大型のキスが釣れることですね。今の時期から、夏場、秋にかけてね、カツこそ出ないんですけども、こういうね、でっかいキスが釣れると、もう刺身サイズですよね。そういうキスが釣れるのがここの場所になります。なかなかね、駐車スペースがね、狭いんでね、夏の場合はほとんどね、止めることができないという場所ですけども、ご覧のようにね、本当にいい場所で、人もいないという場所なんでね、気持ちを癒すという意味でも、ここに来てね、またね、季節釣りを楽しみたいと思います。はい、そんな感じで今日は終わりにします。いつもご視聴ありがとうございます。ライク、シェア、チャンネル登録をよろしくお願いいたします。またねー。